J リーグ奈良クラブ中田一蔵監督、不適切行為のため契約解除を発表。選手との言い合いの中で頭突きって感じなのかな。まあ暴力になるだろうし、これはさすがにダメか。ここまで具体的な発表はクラブとして素晴らしいと思う。対応もかなり迅速だよね。これは監督が頭を出したのが悪いと思うけど、選手もよほどのことを言ったのかと勘ぐってしまう。チームを強くしたい思いが強かったからこそ、悲しい事案になってしまったな。公開練習の日だったらしいね。サポーターも現場を見てたのかな。時代が違えばなあなあで済んだかもね。今のマネジメントの難しさを象徴する事案かも。